イエーイ、とうとう手に入りました、ダイソン DC48 タービンヘッド、ね、とうとううちにもね5ダイソン目が届きましたよ、ね、これねタービンヘッドということで、こちらのねあのなんだコンセントを挿して使うタイプなので充電切れの心配がありません。そしてこの丸いボールの形でね、あのいろんなところに引っかからずにあのいろいろ回れるんで、掃除して回れるんで、あのとてもね使いやすいと思います、うん、そしてねこのねここ外すのめっちゃ便利ですよ。これここの赤いボタンわかる？これをポチッと押すともう取れちゃいますね。でこれが取れた後、ここをねさらに強く押し込むと、ここね強く押し込んでください、ここを強く押し込むとね、こうやってゴミを触らずにゴミ捨てれるんですね。これがさらにめちゃくちゃ良くないですかね、清潔な感じでいいですよね。で自分でこうやって指こうポチッて閉じて、でまたねこの本体の方に戻していきます。ここのねあの穴ありますね、それとここの穴、それを合わせるようにして作るとカチッと誰でも簡単につけることができます。うん、すごい最高です、ね、でコードもねこうやって伸ばしてもここのコードのね白い方のボタン、これをグッと押すとぐるぐるぐるっとこうやって最後まで綺麗に引っ込んでくれますね、うん、すごい便利です。でこっちね赤いボタンがあの電源オンなんですけども、こちらね手元の方にも電源オンオフ、こうやってここか電源オンオフあるんで、こちらでね電源オンオフやることもできます。片方は電源オン、片方は強弱ということでね。でこちらにねあのここの赤いボタンの大きい方、横線が入ってる方を押して引っ張ると伸びます。でこのぐらい伸びるんで、あの結構遠いところまでね、あの普通楽勝で掃除することができます、うん、あとはねこのヘッドもね変えれるんですけども、でこのねブラシの入り切りがすごい便利です、うん、前はね空気圧で引っ込んであの止まったままになったりすることがあったんですけども、 DC48 のタービンヘッドになってからはね、ここをね上下で変えれるので便利ですよ、うん、あとはねここにね髪の毛が巻きついた時はここをね1円玉とかねコインで回して外してで取ってあげるというのが必要になっています。あとこれね360度ぐるぐる回るようになったんで、あのねあのめちゃくちゃ快適です、うん、ということでね、あのうちにもねあのとうとう5ダイソン目の DC48 タービンヘッドが来てくれたんで、これでね部屋をバリバリ綺麗にしていきたいと思います。じゃあね。